艦長、やるからには私も全力を尽くします。みんなありがとう。戦闘用意。艦長見てください。すごいねこれ。データはより多くより新しくがモットーでして、個人的に収集してます。助かるよ、ありがとう。お主やるではないか。この辺でええとこ見せんともう舞台は弱ってきませんけ。魔弱に合わん仕事かもしれん。レンちゃん、ナムちゃん、準備を。よし、来た。艦長、進路の候補出ました。このルートで行こう。レンちゃん、お願い。はい。危険に着弾。ゴーリガーズ。ゴーリガーズ。戻せ。戻せ。シロちゃん、砲雷撃の指示お願い。わかった。先頭右砲雷同時戦発射台数2。ピエの左舷を狙え。当てるなよ。難しいな。主砲、砲では抜けないから当てるつもりで撃っていい。ただし左舷寄りに着弾させて少しでも右に誘導して。うい。攻撃始め。予定のコースをお進みください。海底に障害物があります。将軍のじゃ狙うものと狙われるものの方が強いけ。あとがないじゃ。魚雷左右に一発ずつ。キエ、第1ポイントへの誘導に乗りました。ケネンちゃん、いいねにここで脱走させれば沈めずに足を止められる。抜けられた。試験だ。左舷後方に着弾。損壊はもう少しに頑張って。バレた。やばいって。これ以上強くできないよ。あと10分だけ持たせて。分かったけどよ、ほんと20分でぶっ壊れるぞ。キエ第3ポイント通過を確認。艦長、座礁させるポイントを今度も抜けてこられたぞ。どうする。